こんにちは。今日は今日の私の晩飯だ。赤魚。赤魚ね、これ赤魚。3匹で500円。安いね。うん。これをね、煮つけますね。煮つけ。魚は魚用のまな板ね。ちょっとまだ鱗ついてるね。鱗取ってね。全部鱗。普段こういう魚料理すればさ、焼くだけならいいんだけど、匂い全部ついてさ、コリダのカクテルお酒作れなくなる。なんで今日は作るかっつうと、今日これからほんとさ、夜中にかけてさ、氷点下10度になんだと。10度とか11度、まずお客さん来ないからね。じゃあ出し子一つで、魚っこ、生姜が作ればよかったな。まずいでじゃ、生姜醤油粉にすれば美味しいんだけどな。よいしょ。魚の煮付けだんで出汁いらねんでねべがと思うんだよ。あまりこういうの得意でないんだよな。ただ得意の発泡汁ね、発泡汁。もう入れてしまう、最初からね。で、麺つゆ。よし。で、ひたひた。で、蓋するね。うん。それで弱火でずっと煮ます。こんだけ。そしたら生姜入れれば本当はすごく美味しいんだけどな。うん。味噌汁を作りますね。味噌汁、だしパックね、一つ投入。いわしのだしな。もうこのだしパックちゃんとしてるはんでほったらいいんだけど、なもこの俺は昔の人はね、このいわしのこれ入ってないとさ、味噌汁のような気がしないんだな。うん。これであと2でね、味噌汁の準備 OK。 味噌汁の具、人参は必ず入れますね、私ね、最近ね。でね、味噌汁用の人参とサラダ用、おっきいやつ、これちょっと味噌汁よ、ちょっと大きめ。まず本気味噌汁よだな。味噌汁に豆乳、みんなまだ味噌汁でねえな、味噌入りでねえからな。よし、はい、味噌を溶かして、次まずこれ、今日はさ、舞茸。今日全般的にもうキノコの味噌汁だな。舞茸な、茎もいい、茎もさあ、えのきだけ、えのきも入れましょう。えのきも入れましょう。よし。これで今日の味噌汁具。これ魚。魚にできましたね。
あれ今さ、ちょっと生姜を染み込ませるにグズグズさせますね。もう煮えてると思う。さあ、どう火消してフムスイ鍋、味を染み込ませましょうね。魚味噌汁 OK。 ネギを食べる分なんかさ、ちょっとさ、ある病気してから大変私食事気付けるようになりましたね。よし、味噌汁少しで、みんなもさ、おらみたく年取れとったら食事ある程度気付けた方がいいよね。よし、今日のは後でね全部見せるけどね、魚と赤魚の煮付けと味噌汁とサラダと、なんかお手伝い熟女があれ作ってくるっつうから、卵焼きな。まあ途中なんだけど、今日はちょっと持ち帰りの持ち帰りのピザ作ってない、今作ってたの。なんかさ、7時半に取りに来るっつうから、ちょっと生地伸ばしてあれしてた。7時半に来るからあと20分、来ればすぐ焼き立て出せるように、チーズかけて、なんかさ、俺の同級生の女性がもう取りに来るんだけど、一人で全部食うんだってこれ、こっそりとうちで。まあ一人暮らしだからなんか優雅にさ食べるんだぞね。皿持ってきてもらう、持ち帰りの人は。はい、持ち帰りのピザが焼けましたね。持ち帰りのピザ、まあね、晩ご飯を作りながら持ち帰りのピザ来ましたね。にサラジさんです、持ち帰りの人は。アルミホイルで包んで、味噌汁、味噌汁ね。カウの煮付け、ねー、よし、ね、あ、いい匂いだ。よし、一人で食う、一人でビールでいいかな。ねー、美味しそうだ。これに。ね、でつこつゆ、生姜、これ生姜の汁かけて、はい、生姜の汁、はい、これこれこれ一人一匹だよ。あ、そういうわけで。いただきます。よいしょ。はい、小麦です。なんだ、小麦、小麦、小麦、はい、しば、いただきます。いただきます。うまい、これ。いただきます。うん、なんて美味しいんだべ。へば、